おはようございます。本日は埼玉県にある本庄店113店舗目のオープンを来ております。こんな感じのもう商業施設の前のお店となっております。では行ってみましょう。おはようございます。おはようございます。おはようございます。ただいまより小麦の奴隷本庄店オープンします。よろしくお願いします。ではどうぞ。はい、じゃあお疲れ様でした。お疲れ様でした。自己紹介をお願いします。はい、本庄店店長のサムです。よろしくお願いします。じゃあのりさんお願いします。小麦の奴隷のオーナーをやらせていただいております。株式会社一期代表取締役のりです。よろしくお願いします。はい、お願いします。関係値って何なんですか？親子。あ、親子。まあそうですね、すごい仲のいい親子で、すごいなんか今日のりさんすごい静かですね。もう疲れが回ってる。あ、そうですね。今日一日、そうですね。どうでした？いや、朝早くから、でも来てから全然もう眠気がなく、うん、途中から眠気来るかなと思ったけど、全然眠くなく一日過ごしたので、うん、そうですね。まだね、ちょこっと残ってはいるんですけど、まあ、ここからも営業しつつやっていきたいなと思うんですけども、まあ、今後、その、どういうお店にしたいかっていうのがあれば、ちょっと教えていただきたいなって思います。まあ、近くの人でも、企業の方でも、いろんな方に愛されるというか、笑顔になってもらえればいいなと思います。じゃあ、のりさんもお願いします。はい、株式会社ゆうきの本業は、介護ビジネスですので、お年寄り弱いし、またここのスタッフ2人若いスタッフで協力して、がむしゃらに日本一の店舗を目指していってもらえればと思っています。確かに若いですね。今おいくつですか？今年21になりました。最年少じゃないですか？店長最年少。最年少で、もう一人の方もね24歳で、すごい若い、チームなので、ここを盛り上げていっていただきたいと思います。はい。じゃあ最後に We are 奴隷で締めていきましょう。はい。じゃあ行きましょう。We are 奴隷。